これなら余裕、俺にだって簡単にできる、なんて身の程知らずな勘違い。許されるなら声が枯れるまで、ボロボロになるまで歌っていたい。そして次は俺の番、いつか誰かの憧れに、こんな大それた気分も悪くない。それにしても楽しかった。久しぶりにお前と飲んだ。くだらない話でたくさん笑った。いつの間にか夜も更け、ご機嫌なひとときもそろそろお開き。昔ならなんてことないありふれた夜、今じゃ年に何回かの貴重な時間。バカ騒ぎしてストレス発散、とりあえず今夜はここまで、いつかまたこの場所で。